点灯しております。シートベルトはしっかりお締めください。この先、座席のリクライニングとテーブルはご使用になれます。座席のリクライニングをご使用の際には、後ろのお客様にご配慮くださいますようお願いいたします。国土交通省厚生労働省から新型コロナウイルス感染症対策に関するお願いです。手洗い、アルコール消毒や咳エチケットは感染症予防の基本です。ご利用の皆様におかれましては、空港や航空機内、公共交通機関ご利用時におけるこれらの取り組みご協力をお願いいたします。なお、機内ではワクチン接種後とご飲食時以外でのマスク着用にご協力をお願いいたします。飛沫感染を避けるため、機内での会話はお控えくださいますようご協力をお願いいたします。シートベルト着用際点灯中は座席をお立ちになりませんようお願いいたします。
は閉めたままお待ちください。なお、新型コロナウイルスへの対応として